チ系 の、 あのグループのやつが あるね。で僕あの人がやってた番組の、うんうん、地元でやってた番組の音声さんになりたかったんですね。静岡の。静岡の。本当。僕が音声としてだんだん認められてきて、うんうん、よしじゃあ今年行くかと思って、うん、た年のその月の、その週に発覚して、あのことが、はい、でそれでこう番組が打ち切りになって、ああ、うん、最終目標がなくなっちゃったので、じゃあその前にやりたかったことやろうと思って、うんうん、でそれがこっち系のリラクゼーションの、そうやった、はい、見てるかもしれないよ、もしかしたら YouTube PL 滝さん来てあげてください。